これね、ウイグルのことがちょっとわかんない、もう私わかりませんわじゃないんですよ。これ明日は我が身なんです。こんにちは。今、ウイグルの方々が到着されました。こんにちは。頑張ってください。はい、頑張ってください。頑張ってください。あ、イリハムさん、こんにちは。久しぶりです。頑張ってください。もう私駆けつけちゃいました。ありがとう。はい。どうも皆さん、ありがとうございます。どうもどうも。頑張って。頑張ります。本当ですよ。本当。頑張ります。行ってください。ありがとうございました。また後で。ウイグル協会のラディアスさんが登場されました。こんにちは。ようこそおいでくださいました。本当にもう。ありがとうございます。頑張ってください。Xitoy hukumati hech qanday dunyoni, kishilik huquqni, erkinlikni ko'ziga ilmay bizning xalqimizni keng ko'lamda qirg'in qilmoqda. 中国政府は人権、自由、民主主義という人類の共通の価値を無視し、我が民族を今、厳しい弾圧を加えております。私たちは中国政府はすぐウイグル人に対して、チベット人に対して、南モンゴル人に対して、そして同時に中国人に対する全ての弾圧行為を即に中止するよう呼びかけます。要求します。China out! China out! China terrorist! China terrorist! Shame on China! 我々は絶対に諦めない。今ですね、抗議文が終わりました。それを抗議文を持ってですね、中国大使館に行くんでしょうかね。こちらですね。ありがとうございます。